い、今回はまたぽったいしことすなぎもさんが来てくださいました。ここ同じやつしか来ねえじゃん。俺なんか進化して見た目変わっちゃってさ。見た目だけじゃなくて声変わりまでしましたね。俺なんか仕事終わりにスウェーデンをどかしに行ったりしちゃうし。やっぱりこいつだったんだ。今日も張り切ってポケモンやっていきましょう。へぇ。最近の近況。そしてスウェーデンが第3形態まで進化しました。本日は3個目のジムバッジ獲得のためトバリシティに来ております。前回前々回は不甲斐ない戦いを見せてしまいましたからね。あーそうだよ、返す言葉も見つからないよ。まあ基本ジムリーダーまでは余裕よ。そうやって下っ端で油断させるのがジムリーダーの手なんですよ。そしてそれにまんまと引っかかるマリちゃん。はじめまして、よろしくお願いします。私ジムリーダーのスモ持っています。どうしてジムリーダーになれたのか、強いってどういうことなのか自分でよくわかっていないんですけど、ジムリーダーとして私なりに真剣に頑張るので、どこからでもかかってきてください。マリちゃん、そんな鼻に PSP つけてる女に負けちゃダメですよ。柔軟性のある PSP だなぁ。絆創膏だろ。私今それどころじゃねえんだよ、ボケんな。相手は3体、ここのジムリーダーは格闘タイプを扱うらしいので私は飛行タイプで勝負だ。エスパータイプやフェアリータイプも有効らしいとの情報を入り口のおっさんから聞いたぞ。まずはササミ、頼んだ。あ、そうそう、最近なんかポケモンが震えたりジャンプしたりするんだが、マリちゃんにビビってるんじゃないです？なんか直す方法とかあるのでしょうか？知ってる方教えてください。そうして、1体目の朝何2体目のゴーリキーはササミが撃破。ふっふっふっ、まあこんなもんよ。そして、ジムリーダーが次に繰り出すのはルカリオ。ルカリオ？きっとプリンターですよ。それはカラリオ。じゃあこれかな？それはオカリナ。4文字だったら何でもいいのかよ。そうですね、ハンペンでも大根でも受け付けます。それお前が食べたいおでんの具だろ。ユースジガンも何でも受け付けます。よし。ロゼッタ頼んだ。果たしてルカリオとは？ほわー、めっちゃかっこいいポケモン。何これ、ほぼ人じゃん。ほぼ人？でもまあきっと格闘タイプならエスパーの攻撃が効くはず。あれ？なんか微妙だな。まあ混乱させられただけでもよしとするか。自分を攻撃してくれることに期待。ルカリオ、格闘、鋼タイプ。鋼タイプも入ってるからエスパーの技が微妙だったということか？そういうことかもしれませんね。って、こいつ回復しやがったのか？あ、吸収されたっぽいですね。まんたーん。調べたところ炎がつくっぽいんだが、レベルが違いすぎて心配。おーおーと、マリちゃんレベル上げを怠ったのが敗因の原因になるのか。まだ負けって決まったわけじゃねえんだよ。ルカリオの攻撃が失敗してくれて助かったぜ。よし、ここはまず防御力を下げる作戦でいこう。あ、ちょっと待ってて、よ、耐えられる？てよ、攻撃できず。いけ。さあ、頼むロゼ。さあ、頼んだスウェーデン。もう速さで負けてんのか、先に先制されて終わるという間のループですね。いやでもここでルカリオの攻撃力を下げられたからワンチャン耐えられるとかある？でもスウェーデンなんか不安そうだが。そりゃチーム内で多少いざこざがありますからね。とりあえず充電でスパークの威力を上げよう。そして一気に削り切る。じゃないとドレインパンチで体力吸い取られて終わりだ。よし、混乱で自分を攻撃した。チャンス、チャンスすぎる展開。いけスウェーデン。そうだ、私充電にしたんだった。いやでもこれで次の攻撃で削り切れるかも。ルカリオに先に攻撃されないことを祈るぜ。これで倒しきれなかったら今回初めての敗北を迎えるかもしれない。いやまだ砂肝も残ってるんですから、そんなこと言わないで。う、混乱が解けたか。やめてください、ビルドアップがなんだか知りませんが、命だけはお助けを。お、攻撃力が上がった。そして防御が上がった。え、ずるくない？ずるくはないですね、勝負とはそういうものです。あー、削りきれんかった。もうおしまいだー。これって私ピンチですよね。そうでもないですね、マリちゃんの方がよっぽど追い込まれてます。もう先に攻撃で。あは、あはははは、あー、はっはっは。ダメだこりゃ。マリちゃん諦めないで、これを見てポケモンクリアできました。わら、デコメがあったのよ。うん、それ絶対煽られてんじゃん。わ、なんだこの音。え、私には聞こえないが。あ、若者にしか聞こえないというモスキートーンですね。どういう意味だよ。いやいや、そんなことで揉めてる場合じゃないんだって。次先制できないと終わるって。それぞれ速さが決まってるんだから無理じゃね。そうですよ、先に攻撃できたことなんてないんですから無理ですよ。そんなこと言うなよ、夢と希望を持とうぜ。アンテの BGM でそんなのあったな。いやこいつまたビルドアップかよ。なんですかこの無限ループ。でもなんか乱数とかってダメージの振れ幅が変わることがあるんだろ。それにかけるしかねえ。頼む。いやまだだ、こっちの体力。シンプルに間違った。スウェーデン耐えて、お願い。押し間違ってなくてもきっと負けてましたね。いやでも向こうの体力も少なめだから他の。やったれ、砂ぎ。ささみ。ま、マリちゃん、マリちゃんは目の前が真っ暗になった。ま、
だまだ、初めての全滅。いい経験になりましたね。人は失敗して成長する。でもポケモンたちには悪いことをした。だが今回はメンツを少し変えてきた。砂肝がメンツから外されてるんですが、また仲間内で争いが起きないといいけど。てかササミがすでに瀕死。ちょっとゴーリキーややめちゃんにやられちまってな。だがしかしレベル上げも多少してきた。さっきのようにはいかないぞ。やっぱりスウェーデンいつでも活躍しちゃうんですね。進化してスウェーデン要素が減ってしまっているが、耐えてくれスウェーデン。よし、嫌な音。防御力は下がるが一発で仕留めてやるぜ。ちょっと待てよ。これから充電して、次攻撃する前に攻撃されたら。マリちゃん、撮影中だからもう少し大きい声で喋ろうね。ブツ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 。先に攻撃できると信じていくしか。たーぬあーは、しかも嫌な音。外したー。来てる来てるぞ。勝利の風はこちらに吹いている。いてぇわ。よし、これで終わりだるか。そうだ、そうだったわ。おいおい、ジムリーダーが傷薬使うとかやめようぜ。現に私は使っ。究極安定かな。せっかくあそこまで減らせたのに。これ思ったんですけど、少し減らしてからとどめを刺すってのはどうでしょう。あ、赤ゲージで止めたら回復薬使おうとするもんな。ということは今少し減っている。今がチャンスかもしれない。問題は次にルカリオがどの攻撃をしてくるかですが。ドレインパンチ。あ、これは全回復しちゃうかも。永遠に終わらないんですけど、皆さん今日は朝までお付き合いいただきますね。は、何編集できねえよ。ピロ引きか。30秒で片付けな。プレイしてるのあいつなんだ。でもうどうしたらいいかわからない。今編集の力が働いたような気がしますね。所詮うちらも操り人形なのさ。おー、いやマジでドレインパンチやめろや。おい、お前もう回復すんな。スウェーデンはマリちゃんを悲しませないと持ちこたえた。ナイサー。今全米がスタンディングオベーションだよ。一米も見てないと思いますが、やっぱりスウェーデンはうちのエースなんだよな。これは砂肝も嫉妬するレベル。ルカリオの体力は半分。いけるいけるぞ。見てる、砂肝が見てるぞ。頑張れよ。いやこれにはマリちゃんも淡くレベル。しかもドレインパンスウェーデン。いや、あいつはよくやったよ。砂肝も認めるほどのいい戦いっぷりだったぞ。あれ、ルカリオ全然回復しない。そうか、スウェーデンの残り体力が1だったから1しか回復しないのか。え、これもう倒せちゃったんじゃない。人は余裕を見せた時に一番ミスしますからね。これもう誰でも大丈夫だろ。プクプク行ってこい。でもこれでルカリオに先にドレインパンチ使われたら結構ヤバそうな。こういう時の電光石火なのでは。だってもうささみ瀕死だし。ドレインパンチじゃなくてよかった。もうこの音すら心地いい子守歌のようだぜ。聞こえていないようですね。もうどんなに防御力が下がったって関係ないぜ。必ず倒すんだからな。行け滝登り。登ってる登ってる。どうだ。はぁ、なんとか勝てた。はい、私の負けです。久しぶりに負けちゃいました。でもいろいろと教わりました。ですのでこのジムバッジどうぞ受け取ってください。こうしてなんとか3個目のジムバッジを手に入れたマリちゃんなのでした。終わった終わった。でお前どうしたんだよこんなところで。私は今勝利の余韻に浸ってんだよ。あ、マリちゃんお願いがあるんだ。うっかり落としたポケモン図鑑、銀座団に取られたんだ。力を貸してよ。倉庫の前で待ってるから。絶対にお願いだからね。いやマジで何やってんだよ。